中学生にピッチ大会みたいにやらせたりとかして、でも、なんか、まあまあ、要は、うちの高校に興味を持ってくれる子たちなんで、まあまあ、なんか、まあ、親なのかわかんないけど、子供たちなのか、モチベーション、まあまあ高い子が来るんですね。で、まあ、やらせてみたんだけど、まあ、一生懸命なんか自分の頭で考えて、なんかプレゼンするんだけど、まあ、レベルは高くないわけですよ。これさ、生成 AI 使ったらさ、あなたたちがやったプレゼンより全然いいの作れんのになんで作んないの？みたいな話をしたら、うんってなってましたけど、いや、まさにそういう状況なんだなと思って、まあ、そんなこと多分、学校の先生がそんなこと推奨するんだぐらいな感じで、結構面食らいましたね、みたいな。あ、それが、課題が、なんだっけな、新しい、こう、革新的な自動車を作って、まあ、モビリティを作って、それをなんか、その発泡スチロールみたいなのとかこう加工して、それのモックアップみたいなのを作り、それをこうプレゼンするとなるいほうど。ような課題だったんですけど、そんなのもう生成 AI 使ったら、コンセプトだけ入れれば、そのスライドなんか簡単に作ってくれるし、なんなら CG も作ってくれるし、で、それ CG 展開図にして、発泡スチロールでこう作るための図面まで作ってくれるから、めちゃくちゃちゃんとしたの作れるんだけどな、みたいな話をしたんですけど、いや、まさになんかそんなことが、そこはだからもう自分たちでやる必要ないんだよねっていうところまで来てるわけじゃないですか。そうですね。なんか、そこはまだまだ、世の中の大半の人たちとはギャップがあるんだなっていうのは、僕、でもこれギャップが埋まる瞬間ってありますよね。